病気の対策って実はコツコツしたね、地味な地道な努力が一番大切なんですよ。それ忘れんといてくださいね。なんかその万能薬みたいなものがね、タイル、その文明、文化かな、自体が病気に狙い撃ちされてるって分かんないかな。例えばね、そのワクチン買ってね、ワクチンが効いたらウイルスは次の世代になって、そのワクチンが効かない世代になるっていう、この常識をね、医学だけの常識じゃなくて、科学だけの常識じゃなくて、こんな報道上の常識やんか。それみんな、今、言いたくないだけだろ？もっとコツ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 した努力が必要であってさ、万能薬と相棒論なんかやめてよ。そんな絶対効かへんからな。コツコツした努力は大事よね。こういうな鏡とかも、何よりも自分のな、哲学？だとこういうライトとかもな、自分の哲学大事やん。こういう、なんか、アロマ的なとか、ハーブ的なイメージのあるこういう額縁もね、そういうね、その、お坊さんを、お坊さん、仏さんをね、こういう角度に配置してるであるとか、こっちは、ね、上の方に、あっちは下の方に配置してるであるとかね、そんなコツコツした努力ですよ。だからいいっていうわけじゃないねん。どんなライトが、だから効くってわけよりもね、それは研究により、どういうライトが、例えばライトで実はいっぱい種類あんねん。少なくとも LED はやばいんじゃないかとか、あるいは LED こそ効くんだとか、いや個人差がありとかね、そんな研究まだ誰もしてないでしょうし、それハロゲンライトなどなどについてもね、あるいは暖房についてもね、どういう暖房がウイルスに強いんだろう。それはエアコン以外やったら相当マシなはずやで。エアコンが一番ウイルスの温床やんか。な？じゃあ、エアコンをコツコツまめに掃除するっていうので、回避できるかな？相当な。そういうコツコツした生き方が、本当に病気に対しては大事なんですよ。だから、なんかノストラダムスがね、乗り込んで、で、ネズミをわーっと焼いて、それでもね、全然効かんかったことないよ。その後もペストは猛威を振るったんだから。ね？ただ、その、ノストラダムス関係の世界ではやっぱりノストラダムスは勇気のある医者だったっていうふうに評価をされてるわけだから。